無法です。11月6日、昨日で、11月5日、接種が終わって、今日は綺麗に晴れてて、外に出るともポカポカと、暖かい一日です。安泰寺は11月前半が一番、綺麗な季節ですが、後半になるともう冬型の天気になって雨が降り出す。それが12月になると雪に変わって、例年ですと2メーターぐらい積もります。多い時は4メーター積もる時もあるんです。ですから今月中は畑の野菜を全部収穫して、里芋、大根、人参、ごぼう、白菜などは全部、保管して、建物の周りは雪囲いで守って、雪ストーブ用の、薪を作って運んでくるという、まあかなり忙しい1ヶ月になる、予定です。今日は一つお知らせがあります。去年ヨーロッパで労働賞された Zen for Nothing、 何でもない Zen という、ヴェルナ・ペンツェルと、茂木文子さんが、作った映画は今度、日本で初公開されることになりました。日本では、東中野の映画館で1月2日、に、デビューします。関東にお住まいの方はぜひご興味があれば見てもらえば、この下にはまあリンクを貼ります。またトレーラー、もありますので、これも安泰寺のホームページ、この動画の下に貼ろうと思います。よかったら、ぜひ見てください。私は今月と、まあ、来月も、また関東に出かけます。21日は山梨の、南アルプス市、22日はいつもの新人名の勉強会のためには銀座の、キャンディというレストランで、講義をして、同じ22日の晩は藤田一生さんと、ブディストという映画の上映会に参加して、その後にはトークをします。23日は千駄ヶ谷の、ヨガスタジオで午前中に話をして、午後は、名古屋の朝日カルチャーセンターで、座禅と講義をします。24日は、毎月お世話になっている宮津の知見寺で学童四人衆の講義があって、25日は、これは地元の、村岡にまた、講演があるんですね。12月は、14日には新人名の最終回があります。今までは、私と一生さん、藤田一生さんは交代交代でやったんですけれども、最終回は2人で対談するという形でやります。で、あくる15日は親子座禅会、お母さんと子供、まあお父さんでもいいんですけれども、親と小さい子供が一緒に座るという、まあちょっと面白い、今まで私が参加したことのない企画に私が参加することに、なります。おそらく、まあ今月中にはそれが最後の、イベントになると思います。で、いつもですと1月、2月、3月は雪に閉ざされているため、外に出ることはあまりしないですね。これが、まあ4月まで、最後の私の仕事になりそうです。冬の間はじっくり、お寺にこもって、本を読んだり本を書いたりすると思います。はい、今日は近況報告と映画の知らせ、私の講義の知らせでした。ありがとうございました。